はい、どうもコミです。さて本日はですね、アドバンテージ、というね概念に関してちょっと私なりにお話をさせていただきたいというふうに思います。まあ、これまでですね、まあ、よくそのアドが取れてるとか取れてないっていうような話聞いたことがある方もいるかもしれないんですが、この概念がですねうまく私自身言語化もできてなかったし、だからこそ、それがうまくいかずに攻めが不十分に終わってしまうってことよくあったんですけども、最近ですねクランのメンバーの方とこうお話をしながらプランニングなんかをしているうちに、まあそれが自分自身こうだんだん腹に落ちてきたところがありまして、今日はねそれをご紹介していきたいというふうに思います。で、どういうまあ方に特に見てほしいかっていうと、自分のプラン通りに攻めれてるんだけどなぜか、最後までユニットが伸びていかないとか、不十分なアタックになってしまう、まあ、そんな経験をしてその原因がなかなかわからないような方っていう、まあそういう経験を持ってる方ですね、わかんない方っていうよりも経験持ってる方には、ぜひですね、ご参考になるんじゃないかなと思うのでご覧いただきたいと、特にですけどね思います。で、本日ですね早速見てほしいんですが、まずこのアタックはアドが取れてると思われるアタックです。で、まあそれにはどこのラインが取れてる取れてないっていうその境目って非常に難しいんですけども、まあまあ明らかにこれはまあ取れてると言っていいだろうなって個人的に思うところで挙げているので、まあそこに関しての別意見なんかもあるかもしれませんが、まあそんなようなね視点の動画だということでご了承ください。今日合計4本、ご覧いただくんですけども、まず1本目は、取れてる、2、3がちょっと不十分だなっていうふうに思うもので、4本目がまたこれも取れてるものっていう形で合計4本、ご覧いただきます。でですね、見てほしいのはこのクイヒーなんですね。今回、全ての動画がそうなんですけども、クイヒーでどんだけアドバンテージを取れるかっていう、まあ、そこのね、クイヒーパーとか、まあ、この突撃艦も含めての、突撃艦じゃないなロックボマーですね、投下兵舎も含めてのアドバンテージの話をしていきます。で、まあ、倉庫は喋ってるうちにですね、今ここ、クイヒーでこうガツンとこう削っていきましたよね、これ。で、さらに、まあ、ここに関しては投下兵舎で削り、さらにどんどんクイヒーがこう中に入っていきますね。今この時点で、イーグル砲、さらにはインフェルノタワー、相手の防衛援軍をこう処理して、さらに投石機、アーチャークイーン、グランドウォーデン、クロスボウ、ここまでですね、徹底的に、クイヒで叩いていけるような、アタックになっているっていうところがわかりますでしょうか。まあ、わかりますよね。ここに入ればこんな形で、クイーンにレイジをかけることによって、さらにフリーズもこれは加えていくのかな。はい。ことによって完全に相手の動きを完封しながら、これだけの施設をクイヒで追っていくんですね。そうすると、もう残った怖いものって、このギガインフェルノ投石機、インフェルノタワー2本、まあ、これぐらいしかなくなるんですね。で、そこに対して今クイヒーってまあ合計コストでいうまあ100ぐらいなもんじゃないですか。相手の、アーチャークイーンのコストまあ25っていうふうに計算するとまあ地盛りでも120ぐらいで、合計ですね、今タウンホール13だと、コスト的には、いくつぐらいかな、若干ずれるかもしれないですけど、まあ、350から400ぐらいの、コストを持っていけるわけなんですね。呪文、投下兵舎、ヒーロー全部含めると。そうしたときに、今120ぐらいで、主要施設の半分ぐらいが削れちゃったわけですよね。これはものすごいアドバンテージ。まあ、要するに、攻めて優位の状況になったっていうふうに言えるというふうに思います。なので、最終、見てください、これ。まあ、ロイヤルチャンピオン今落ちましたけど、まだクイヒーは生き残ってる状態で、ディガーががっつり生き残ってますね。グランドウォーデンもその後ろにしっかりついていって、もう圧倒的。まだあとこれ、どうでしょうね。まあ、投石機やインフェルノタワーが2本ぐらいあっても、まあ、全然、ディガーとクイーンで押し切れちゃうぐらいの、まあ、ユニットの数を残していけると、いうことになります。で、アドバンテージって、まあ、この結果から何かっていうふうにまあ言うと、まあ、私なりの言語化ですけども、より少ない、コストで、多くの施設を削っていく。多くの防衛施設を削っていく。さらに言うなれば、多くの、相手の、多くの、厄介な防衛施設を削っていく。そういうことだと思うんですね。いくらクイヒーをやったところで、防衛施設ないしはその主要な防衛施設が削れないことには全然そのアドバンテージになってないわけですね。表面だけさっと舐めるようなアタックじゃダメだと思うんですよ。で、
見てほしいのは次これコガミンさんのアタックですね、これご覧いただきたいというふうに思うんですけども、ちょっとこれは1個目、クイヒのアドバンテージがやっぱり取れてないパターンです。どこかっていうとここからクイヒが出てくるのでよくね、ご覧いただきたいと思います。ここですね、クイヒで破壊していくんですが、まずはバーバリアンキングで、しっかりですねここ、十字方面カットしてます。これはうまいですね。しっかりと相手のギガインフェルノに向けてクイーンが入っていけるような、格好を取っていきますね。で、ギガインフェルノにクイーンが向かうような格好を作った上で、そろそろクイヒが出てくるのかな、今ここイエティがダクエルのポンプを壊してくれ、大砲も壊したと、まあ、これでもうそれないなっていうところが、見えてきたところでクイーンが出てきましたね。で、しっかり、バルーンで黒風船、ホーミングの回収を見てから、ちょ赤風船に食らっちゃいましたけども、まずは相手の防衛軍を、これアーチャークイーンが叩いてきますよね。まあ、防衛軍を叩くっていうこと自体は、非常に、後々の今回はイエティラッシュになってますけども、アドバンテージとしては、まあ、有効な話です。まあ、ただちょっと余談ですが、少しダメージを受けすぎたかもしれないですね。で、その後に、相手の防衛を崩して、さらに、イエティ出てきましたが、ちょっとここは無視してアーチャークイーンの動きに注目しましょう。何をするかっていうと、大砲を壊しました、ギガインフェルノを壊しましたなんですね。で、ここでもうすでにイエティたちが中に入っていっちゃってるんで、ガンガンこれもダメージ受けちゃってるわけですよね。イエティを出す前に正味アーチャークイーンがやった仕事っていうのは、防衛軍を倒す、相手のババキンを倒す、ここまでなんですね。で、アーチャークイーンとそのイエティたちが合流しても当然いないので、完全にアチャクイのそのアドバンテージとしてはたったの、今、ババキンとあと防衛軍、まあ、これだけのアドバンテージを作って、主力のイエティを出してきたと。まあ、当然やられますよね。イーグル砲の着弾を受けるし、で投石機のダメージも受けるし、おまけにクロスボウが集中砲火ここに撃ってきてましたんで、まあ、それによってイエティたちがこういう風にですね、ガンガンとかされると。まあ、後半、今こうヒーラーがついていってますけども、要はイエティたちは主力を出す前に、クイヒという、まあ、コスト100を超える、その、ハイコストな、戦術を使った割には、そこで得られた戦果っていうのが小さかったわけですね。なので、防衛施設がいっぱい残った状態でイエティたちが入っていってしまって、結果ダメージを受けてやられてしまうと。これがアドバンテージがクイヒで取れてないパターンですね。例えばですけども、クイヒでもしもですよ、ちょっと一旦これ止めますね、これ一旦ごめんなさい止めて、で村をちょっと見てほしいなと思うんですけども、もしもですね、アーチャークイーンがここにガツンと、まあシングルインフェなんかがあるんで現実的には難しいと思うんですけど、仮定の話ですね、入っていってここをこう全部潰していったらどうでしょう。相手のアーチャークイーンも当然射程に入ってくるんで、これも潰せますよね。で、そこまで削れていたとすると、あと正味ここだけじゃないですか。こういう風になってくるここのライン、ここのラインに関してイエティがもしも入っていったとすると、これは非常にアドバンテージが取れている場合、非常にでもないか、まあ、そこそこのアドバンテージが取れている状態でイエティを突入させることができる。アドバンテージが取れているってことは逆に言う、まあ、つまり言うと、相手の防衛の火力が低い状態になっているわけですので、基本的にはですね、そのアドバンテージっていうのを活用して、他の、後から出す主力部隊がより伸びていくと、まあ、いうね、ことになってきます。なので、そこが非常にまあ大事というお話ですね。さて、もう一個ね、見てもらいたいのは、ミュウさんですね。今ですね、ベイビーピンクさん、ミュウさんがリーダーしている、タウンホール90の、まあ、これ余談です。オンリークランがあるんですけども、そちらでですね、もうタウンホール11になっている方なんかが結構いて、関西クラクラクラブに、来てもらってます。で、一緒にですね、JWC に出たりとかもしていて、もうかなりですね、お互いのクランがもうそれぞれ、我々のクランのメンバーもベイビーピンさん行ってんですよ。で、まあ、なんて言うんでしょうね。高タウンホールはカンクラで、低めの方っていうのはベビーピンさんみたいな形で一緒にやってるような形になってますね。なので、まあ、これからもですね、また、ミュウさんと一緒にこう、コラボ配信とかできたら面白いななんていうふうなことを、個人的には考えてるんですけども、さて、見ていきましょう。すいません。余談が長かったですね。ここ、インフェノタワー、折ってきましたね。これは非常に、グッドなアドバンテージですね。なんですけども、さあ次、
アーシャークイーンがこう流れていきます。でこの壁開けをミスっちゃうんですね。ここミスっちゃうんでアーシャークイーンがこっちにこう動いていってしまうんですけども、さあそうすると何が起こるか見ていきましょう。まずは、大砲アーチャーと、あとはこのテスラ、クロスオブでテスラですね。あとは、ここの、ウィズと対空砲、まあ、この辺は折っていけるんですけども、さあここが開かないんですね。開かないのでこっち流れていっちゃいます。そうするとあと倒すのは迫撃砲とか大工の塔とかエリクサータンクとかになってきちゃうんですね。まあ、ロイヤルチャンピオンまではいけるのかな確か、うん、そうすると本来この中に入っていったらですよ、この中にもしも入っていけたら、もしもですね、イフの話ですけども入っていけたら倒せたのがイーグル砲、グランドオーデンの像、クロスボウ、アーチャークイーン、まあ、ここまで全部倒すことができたわけですね。この差って歴然だと思いません？今アーチャークイーンがこう外に回っちゃったおかげで、ほとんどですね主要な防衛を倒せないまま、ディガホグパート、ディガーパートかな、これがスタートしちゃってますね。まあ、当然ルートが上手にできてないっていう、まあ、メリットもあるんですけども、相手のアーチャークイーンだとかクロスボウだとかがこういうとこからもう陸のクロスボウなんかが対地なんでガンガン打ってきてますよね。でグランドオーデンの破壊力も侮れないし、イーグルの着弾も食らっちゃってる、まあ、要するにこういうことなんですよね。大量のダメージっていうのを、ディガが受けることになってしまって、これによってですね、その中央部に入った瞬間にディガたちがどんどん削られていってしまうということが、アーチャークイーン、まあ、クイヒーパートでアドバンテージが取れてないために相手の防衛がたくさん残った状態で、主力を出さざるを得なくなってしまうと、まあ、いうことですね。まあ、ここの、なんていうのかな、どれだけ、ですね、少ないユニットで効率的に防衛質を削れるか、まあ、この考え方、まあ、クイヒーに今回限った話をもう分かりやすいんでしてますけども、クイヒーパートでしっかりと削りができてないと防衛施設ないしは主要な防衛施設ですね、何度も言いますけど、この主要な防衛の削りができてないとこういう風に、後から出てくる主力がガスンガスンとね落とされていってしまうと、まあ、いうことになりますね。さあラストです。これクルミンさんのアタックですね。こちらもですね、これはアドバンテージが取れてるパターンですね。どうなるかというと、ちょっと今すみません、咳が出ちゃいました。なんかですね、ドイツ乾燥するんですよね、ちょっと。で、今、ゴホっていう風なのが入らないように、ちょっとミュートにしたんですけども、すみませんでした。ですね、ジャンプの呪文を打っていって、こうですね、ジャンプの呪文を打っていって、アーチャークイーンを中にこう入れていきます。そうすると何が起こるかというと、これ、クロスボウ4機プラスインフェルノプラスイーグル砲が折れるんですね。で、さらにさらにですよ、これ、ディガホグパートになっているので、この防衛援軍、こいつをどうすんのっていう問題がありますよね。これも実はクイヒーパートで処理していくんですね。見ていてください。はい、突撃艦を投げていって、でここですね、イエティをおそらくこの中から出していくのかな。突撃艦イエティを出していくだと思いますね。出てきたイエティたちでまずこの、ギガインフェルノを壊していきながら、陸ユニットなんでそのまま援軍を全部釣り出します。で釣った援軍がここ、もうすでにクイヒーがクロスボウを完全にぶち寄ってアドバンテージを相当取っている、この低火力ゾーンで処理していくっていう、まあまあ、この低火力ゾーンで処理していくっていうのは、ちょっと余談だと思っていただいた方がいいかなと思います。今回の話のメインではなくって、あくまで今回の話で言いたかったのは、このクイヒーパート、まだ主力が出てませんよね。この主力がまだ残ってる状態で、クロスボウ4機プラスインフェルノプラスイーグル砲、さらには防衛援軍全部叩いていってから主力が出るんですね。そうすると何が起こるかというと、まあ、当然もう説明する必要もないんですが、綺麗に、まあ、ルートもできてますよね。こんな形で、ルートもこう、出来上がっていってますね。そこにしっかりこう流れていくというのはいいんですけども、それ以上にもう相手の怖い施設がだいぶないわけですね。まあ、投石機はババキンが1個倒しました。残りはあとの相手のヒーロー、プラスまあ投石が1個、インフェルノが1個、こんなもんですね。ここまで、アドバンテージが取れてしまうわけですね。そうなってくると、もうさすがにこんだけディガーがいて、まあ、グランドウォーデン、ロイヤルチャンピオンついてるともう止めようがないと。という状態で、あとはもう、前回を指加えてもう守る側からすると見るしかないという状況になっていくわけですね。まあお見事、うん、
非常にうまいですね。あの最後ロイヤルチャンピオンの盾もかっこよく決まってですね、あとはウィニングラン、ディガーがガンガン殴っていくというところになっていくんですけども、まあ、これは別にですね、あの、空飛に限ったことではありません。よく、わかりやすく言うと、今のこの突撃艦入れてありましたよね。これ、このパート。ここですね、こいつ。まあ、ここに今、着弾してますけども、これでどれだけの施設を潰していくのかっていう、あの、考え方、よくありますよね。今回は、ギガインフェルノを潰していきましたけども、それで、イーグル砲を潰していく。投石機も一緒に巻き込みたい。相手のアーチャークイーンも巻き込みたいとかね。まあ、いろんな、思惑が皆さんあると思うんですけども、結局、アドバンテージっていう考え方は、まあ、これ動画全部なんでおさらいしていくと、ですね、より少ないユニットでより多くの戦果を上げる、それを繰り返すことによって最後、ユニットをたくさん残して、まあ、攻め手側優位な形を作るってことなんですね。なんで、例えば、ここにボーンと突撃艦イエティを投げたとしますよね。これはもう絶対にダメなパターンですね。アドバンテージが取れません。でも一方でここに投げた場合、これは全然イエティが入っていってこれを破壊できてしまえばグッドアドバンテージですね。そういう形になっていくということになるわけです。なんで、なるべく少ないユニットで高い戦果を上げる。で、今回の、クルミンさんの、あのアタックで言えば、こっから、クイヒーでガーンと入っていって、ここの、施設を全部こう削っていく。おまけにここも全部削っていくという格好が取れてましたんで、まあ、これは非常にハイアドバンテージなわけですね。まあ、あのですね、クイヒー使う方結構多いと思うので、アドバンテージで取るときのクイヒーでのアドバンテージの取り方っていうのを、まあ、よくね、あの考えておくといいと思います。あんまり、あの、こういうですね、ストレージとか、防衛じゃない施設を殴らせないことですね、クイヒーに。なるべく殴らせずに、相手の防衛施設を中心的に殴らせる。で、さらには、やられないぐらいの高火力帯にどんどん突っ込ましていくってことが重要です。あの、まあ、今回のクルミンさんのアタック、ちょっともう一回やっぱり流していきましょうかね。見ていくとわかるんですけども、レイジなんかをふんだんに使いながら、どんどんこういうところに入っていきますよね。で、これ非常に重要なんですね。あの、レイジを使わずに、全然奥までいけちゃうような、配置っていうのは、まあ、当然ながら、クイヒーする側からすると、まあ、楽なもんなんですよ。楽なもんなんですけども、一方で、それって逆に防衛施設にアージャクイーンが当たってないので、防衛いくら前進しても壊せてないわけですよね。なので結果的に、序盤アーチャークイーンはなんか気持ちよく、どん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 前進してるんですけども、いざ、主力を出した瞬間に主力がガンガン、防衛に削られてしまって、あれ、なんかおかしいな、思ったこと伸びなかったぞってことになっちゃうわけですね。今回、クルミンさんここで、レイジ2発使って、しっかりとクロークまで使ってね、イーグル砲とあとは、クロスボウ、インフェルノ、さらには周りの大砲だったりっていうのを追っていってますよね。こういうような、クイヒの運用ができる場合っていうのは、まあ、ここでクイヒが当然やられちゃいけないんですけども、やられないでできるっていうことは、もう、相手の防衛をそんだけ追ってることになるんで、アドバンテージが取れてると、まあ、いうことですね。まあ、そんなようなクイヒの、運用の仕方っていうのを考えていくと、今までですね、なんでかわかんない、うまく、クイヒも生き残って歩いているんだけど、まだ歩いているんだけど、前回に行くまでに、主力のディガーやホグライダー、やられちゃったぞとかね、いうようなことは起こりにくくなりますので、ぜひですね、なるべく、出したユニットで効率的に防衛援軍を潰していく、このアドバンテージを取っていくっていう考え方ですね、ぜひぜひ、アタックをする際に、参考にしてもらえたらな、というふうに思います。で、当然アドバンテージを取りに行きすぎると逆にやられるので、まあ、どのくらいのところだったら突っ込ましてもやられないかなっていう、この相手の火力と自分たちの、その体力管理っていうところはもう何度もですね、あのフレチャなんかをしながら、そこに意識しながらやってもらう、そこに意識するんですね。そこを意識しながら何度もフレチャしていくと、だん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 、あ、ここ突っ込ましたらまずいなとか、これ突っ込ませていけるなとかいうのが感覚的に分かってきますので、ぜひぜひですね、頭の念頭に置いていただいて試してみてもらえたらなというふうに思います。はい、というところでですね、本日ちょっとまあ概念的なアカデミックなお話になりましたけども、動画以上となります。よろしければ、グッドボタン、チャンネル登録、そして今後もご視聴どうぞよろしくお願いいたします。ではまた次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。